コードフォー調布と災害 IT 支援ネットワークが主催して調布の防災活動を知ろうというテーマで特別シンポジウムが行われました。最初、広田茂雄部長から調布市の防災対策最新情報の報告がありました。続いて古橋太一さんから調布 AED マッピングパーティーの報告がありました。聞かれた方もいらっしゃると思いますので、結果として世界最大規模のマッピングパーティー、世界中でこのイベントを行われているんですが、世界最大の規模だということになります。で、1億人の日本人全員を移動をただ高にしたいなと考えておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。最後に、最近起こった広島と大島の災害で被災地で IT 支援した活動報告が柴田聡さんからありました。東日本大震災の時、避難所にボランティアで集まった人を中心に調布市内で災害に対しての市民の新たな取り組みが生まれています。いつ起こるかわからない大災害が頻発している現在、このような市民の活動が期待されています。